皆さんこんにちは、松本です。ナンスキロックです。よろしくお願いします。はい、車内で始まりましたが、はい、なぜかというとですね、雨が降っておりまして、はい、外で撮るとちょっとカメラの調子が悪くなる、うん、中で撮らせてもらってるんですけども、今日は何をするかというとですね、うん、以前あの動画で絵はがきの旅をした時に、うん、気になる看板をいくつも見たので、はい、その気になるところに行ってみようというところで今日やってきました、はい、どこに来たかというとですね、うん、見てください、これ名物超肉うどん、うん、超肉うどん、うん、これはすごくないですか。肉うどんを超えてくるんですよ。そうやな、それをちょっと見てみたいじゃないですか、うんうん、で結構ね車止まってるんですよね、うん、こうずわっと人気店かもしれんな、うん、こうちょっと斜めで見に行くけど、うどん玉もこのシングルダブルトリプルでも同価格。お、何玉いく？トリプル。それがどれぐらいなのかこの超肉うどんとは何なのか。確かにナルトうどんやからな、うん、四国のだからコシが強いうどんなんじゃなかろうかというのを調査したいと思います、うん、グルメ企画です。お、行きましょう。書いてあるな、岩石か、うん、名物超肉うどん、国産黒毛和牛、自家製麺、ナルトうどん木戸店。今な11時13分で、うん、この店11時開店なんや、うん、でもう待たされてんので見ても駐車場激埋まりや。もう完全に埋まった。え、何、俺らが知らんかっただけで超人気店。ここ超人気店の可能性あるな。期待が膨らみますな。膨らむな。超肉うどん、うもうちょっと待ってください。まずかようやく座れたら、おメニューがこれや。こっち向けてくれ。肉うどん取れ。ないな。もうないぞ。あ、これになったわ。これか。あ、お肉も3倍できるんだな、うんうんうん、お値段そのままや。いいや。何倍にする？3倍そやな。そうじゃあ、対比のために俺普通頼むわ。そうよし、じゃあそれで行こう。はい。いや、あの、来たなこれやで。ちなみに、僕、普通の頼むんです、うん、並べると、こう。いや、多くない？めちゃめちゃ多い。これが、こんなって多いじゃん。うん。でもあれやな、色が関西風やんな。そうやな。やらかめ。あ、そうなんや。ナルトっていうから腰が強いんかと思ったら。そうなんや。甘めの汁うまい。肉もしっかり味付いてうまい。でもおだしよね。油の味、牛の中。うまい。麺はいわゆるよくも悪くも普通の。そうやな、うん、完璧や。しっかり完食でございます。お腹いっぱい。はい、ということでこの超肉うどん食べましたけど、はい、いや一玉でも多かったと。めちゃくちゃ、まあ、三玉もね量自体は多かったんですけど。めっちゃ多かったよな。多かったよ。普通のお店の 1.5 か2ぐらいあるとそうだもん。そうやな、量は多かったけど、うん、うどんなんで、はいはいはい、割と食べんのはこうスロスロっとね。そうやな、まあ、食うスピードは速かった、うん、3玉でも5分ぐらいで食って出てきたで不思議と最初あの出汁も普通かなと思ったけど、うん、だから食べ終わって飲むとさらにうまい。そうやな、何やで今もめっちゃ並んでどんどん人増えてるんだよ。
っちゃ有名なの。多分大人気店なんやろな。肉うどんとかうどんくんやったら、うん、値段一緒やから、うん、絶対3玉でしょ。間違いない。何回も確認されたもん。1でいいんですか。多分1で頼む人めったにおらんのやろ。まあおらんねやろな男で、うん、でも1多いぞ。あの1は多い。だからね、一回来てみて、この量感というか、もうちょっと感じてもらいたいな、はい、店舗情報は概要欄に載せておきますから、はい、三重県のご当地グルメ、名物って書いてありますから、多分三重の名物なんでしょうね、この超肉うどん、ぜひ一回食べに行ってください、はい、じゃあ、うどんで川柳。肉うどん、三玉あっても、まだ食える。4玉、5玉、なんなら10玉。なんで足したん。はい、ということで今日はね、偶然見つけた気になるお店、はい、超肉うどんのお店来させてもらいましたけども、うん、来てみる価値あり、自分も来たいぞと思った人はこの方がちょっとぜひよろしくお願いします。本日はこれで、ね、失礼します。ありがとうございました。